6、5、4、3、2、1、0。ピーン。青になりました。奥に見える白い建物、空港。なんかよく見てくると、なんか船になんか風船っぽかったね。風船。フェリーなんだね。海の匂いがだんだんしてきた。車のナンバー表示が取れてる。なんかこの建物でっかいなってさ、あっち建物なのかなって思ったらフェリーだった。一つだけマジでタイタニックだね。いや、ポセイドンだ。ポセイドン級にでかいよ。すごっ。なんか書いてある。
Very gloomy again. バンクーバーの街はバスにはまだ乗らない。ここ食べてからバスお腹空いてきた。お腹すいた。